せーの、やっほー。つばきファクトリーの山岸莉子です。新沼ひさらです。つばきファクトリー2020秋グッズ紹介、イエーイ。はい、最近は、まあ、以前よりも皆様とお会いする機会が少なくなってしまったので、まあ、より私たちを身近に感じていただけるように、うん、グッズを作っていただきました。やった、パチパチパチ、イエーイ。はい、今回紹介する商品はこちら、サロアクリルマグネットスタンド。言えた、イエーイ。こちらの商品はこれがアクリルスタンドだとすると、うん、これがマグネットですね、うん、で、ここに商品なんかタオルとか何でもいいから、ね、ここに挟んでマグネットを後ろにポンってつけるとくっつくんですよ、うん、マグネットが、うん、そういう商品です。でね、これがどういう商品なのかきっと皆さんもあまりまだわからないと思うので、うん、私たちがこういう使い方もあるよっていうのを撮ってきたので、うん、今からそれを皆さんと見たいと思います。どうぞ。つばきファクトリーの山岸莉子です。莉子、私のマグネットの使い方は、こういう暑い季節にひんやりタオルで、うん、暑いね、ここにくっつけるとワンポイントになって可愛いと思います。皆さんもぜひやってみてください。つばきファクトリーの尾形莉子です。こんにちは。あ、私なりのこの子の活用方法を紹介します。画角がすごい。まずはシンプルに、ね、プロトゥードゥーリストをつけることです。わ、すごいわ。ちゃんとまるちゃんこういうのやるタイプ、やっぱね、真面目だ。その考えなかった。これを机の上に飾っておけば絶対に忘れません。そして、うん、なんかオフィスとかでもね、記念に撮った時期を飾ってみてとか。やっぱりめっちゃ好きじゃん。そうですね、ひなフェスの DVD が発売になりまして、そんな DVD を今から見ます。DVD つけるのみたいな感じで写真を撮ったら映えるんではないでしょうか。こんにちは、さらです、今回発売されます、フィギュアスタンドですね。こちら。こちらこちら。はい。いつものフィギュアスタンドみたいに立てかけられるんですけれども、今回はなんと、後ろにね、マグネットがついてまーす。これも椿のお花柄ですね。ちゃんと説明してまーす。いいですね。私がおすすめする使い方は、せっかくね、マグネットがついてるので、でね、洋服？服に。貼るなんかもいいと思います。そしたら一緒にお出かけしてるみたいな感じでね。かわいいと思います。皆さんぜひ真似してみてください。谷本亜美です。よかった。このソロアクリルマグネットスタンド。あ、これ私ですね。これですね、私はこういう大事な写真とかですね、チェキとかを、また私がいました。残しとくときに、こうやって、挟めてね。そんな数挟めるんだね。っていう感じでね。4枚くらい使ってます。数枚でも。皆さんぜひ使ってみてください。岸本ゆめのでーす。私、岸本は、こうやってコンビニとかでよくいただけるウェットティッシュを1枚挟んでおいて、机の上にお家で置いております。そうするとですね、何かこぼしちゃった時、拭きたい時にすごく便利なので、とっても助かっております。ね、岸本ありがとう。はい、皆さんこんにちは。つばきファクトリーの朝倉キキです。いい、私のこれの使い方はですね、じゃん。マスクにつける。いかがでしょうか。マスクにこんな感じでね、白いシンプルに、シンプルなマスクだと思うんですけど、あ、マスクにつけてつけることによって、存在感が生まれます。面白い。実際につけてみます、ね、こんな発想なかったわ。どうですか？すごく良くないですか？いやー、面白い。ほら、ここにいるのでね。あ、磁石なので、意外と落ちないね、どこにでも、ね、確かにつけれますよ。うん、ぜひ、皆さんも使ってみてくださーい。え？長い。花見沢です。私は、じゃん。秋山もーちゃんからもらったメッセージを立ててみました。うん、皆さんも好きな子からもらったメッセージとか、あとお手紙とかサインとか立ててみたらいいんじゃないかなって思います、うん、ね、そしたらお仕事中とかお勉強中とかそばに置いといたらもっとお仕事とかお勉強頑張れるんじゃないかなって思います。やってみてね、バイバイ。つばきファクトリーの小野田沙織です。私はこのフィギュアスタンドをお家に立てて飾って使っています、うん、でもマグネットにもなっているそうなので写真を挟んだりして使ってみてください。
バイバーイ。シンプル。写真撮る。こんにちは。つばきファクトリーの秋山萌です。じゃじゃーん。こちらは、フィギュアスタンドの進化版です。新しいんですけれども、ここに磁石がつきまして、いろんなものが挟めるようになったんですけど、私なら、こういう大きい紙を磁石で、こう、挟みまして、うん、その玄関のところに置いといて、うん、忘れ物したくないものを紙に書いて、置いておくっていうのが、おすすめの使い方です。皆さんぜひやってみてくださいね。いやー、いろんな使い方あったね。うん、なんか急にキキちゃんのとか、マスク、うん、発想、自分には穴発想なかったから。確かに今の季節ね、うん、マスクを毎日使うからいいかも、うん、あれ。いや、でもちょっとあれよね、人前とかだったらちょっと恥ずかしいけど、うん、まあでもそういう使い方あるんだなって。確かに、ライブとか行く時とかさ、可愛くない、うん、なんかワンポイントでつけたら。可愛い。なんかそれだったらさ、私のさ、服のやつとかもさ、うん、なんていうの、お見送り会、うん、とか、そういう個別系のイベントとかやったらつけれそうやから。ね、で洋服とかにもね、いろんなところにもつくんだね、うん、すごいね。まあいろいろな使い方があるということで、皆さんもぜひやってみてください。ということで、ソロアクリルマグネットスタンドは、E ラインナップモールにて8月24日から発売されるそうです。イエイ。その他にも商品が発売されるそうなので、うん、ぜひチェックしてください。はい。それでは以上、つばきファクトリー2020秋グッズ紹介でした。バイバイ。